はい、僕はもっと青春がしたかったですね。なんか学生時代ずっとサッカーやってたんですけど、なんかそれはそれでまあ男同士いい汗流していい青春だったんですけど、なんか部活をやらずにというか放課後帰ってゲーセン行ったりとかしたかったなって思います。以上です。はい、ありがとうございます。と私は高校最後の行事に全て参加できなかったので、体育祭はお仕事で行けなくって、文化祭は台風で中止になって、卒業式はあったんですけど、こういう今の世の中の状況だったので5分ぐらいで終わっちゃったんで、こう学生生活最後の行事が全部できなかったから、なんかもっとはっちゃけたかったなと思います。私はバイトなんですけど、バイトはもうこの職業柄したことがないんですけど、すごい友達と放課後にこのあと予定ないから遊ぼうみたいになった時、あ、ごめん私今日バイトだわっていうセリフがすごい憧れでした、っていう。バイト憧れますよね、はい、確かに憧れます。そうなんですよ。バイトしてました、普通に、こっち来てから。マジ、はい、何やってたの。何言って、じゃあバイトの先輩としてなんか、バイトリーダーとして、バイトリーダーバイトリーダー普通に飲食店とか、でも飲食店やりたいですね。一時期あれやってましたよ、最近話題の自転車こいで届けるやつとか。そうなんだ。僕やってましたよ、普通に。だからすごい、ピンポン押して鈴鹿王子出てくるのその時は押してじゃねえか、押されてか。いや、まあ、名前言わないもんね。そう、名前言わないからピンポーンって押して会う、あでーすって言って、あーすって言ってただ渡すだけやったから普通にやってる時期もあった。僕喧嘩ですね。喧嘩やりました？一度も喧嘩を思いっきりなんか友達とかとしたことなくて、なんかそれってこの年になってさすがにできるようなもんじゃないじゃないですか。確かに、まあ、なんか小学校の時とかなんか砂場とかでなんか思いっきりわーとかやったりとかっていうのをなんかしときたかったなってちょっと思ったり、この質問をされた時にいかがでしたか。いかがでしたか素晴らしいんですけど、私想像して第一印象が本当に近寄らないなって、話しかけづらいなって思ってたんですよ。そうなんですか。鈴鹿くんに対して、はい、でも多分それはお互いに思ってましたよね。はい、そうですそうなんですね。なんで2人いきなり敬語なの。でもまあでも確かにそのお互いこういつだろう、しっかり初めて喋ったのは本読みの時で、はい、その時お互いこう向かい合わせで座ってたんですけど、その時お互いなんか喋りかけづらいなとか仲良くなれるかなって2人とも思ってたらしくて、でもまあ現場に入ってからはもう初日とか2日目とかでこう意外と喋ってみるとこう音楽の趣味だったりとか結構趣味が合う部分が多くてトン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 話してたよね。お二人のカメラに写真お願いします。笑顔でお願いします。真ん中のおじさんも